はい、どうもこんにちは、たくなまです。今回はプロスピースやっていきたいと思います。今回やる企画は、アニバーサリーの山田哲人選手を使ってホームラン打てるまで終われません。はい、まあまあ、山田選手はこれ通常だ。特訓も、特殊能力も全て上げているんで、まあまあホームラン打ちやすい環境にはあるんじゃないかと思います。とりあえずリアタイやっていきますか。あまり対戦成績ないからな。自分もディクソン持ってるんですけど。読売ジャイアンツ対オリックスバファローズのゲームを解説は打線山里さん、赤星憲弘さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人、あ、そういえば登録者が、50人突破したんで、これはもう視聴者の皆さんのおかげなんで、ありがとうございます。本当に、まあ、そうですよね。いきますか。え、いったんじゃねこれ。OKOK 一発で終わった。一発で終わっちゃったよ。いいのこれ。一発で終わっちゃったよ。わぎらめちゃったよ。おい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 、こんな痛いやしちゃったよ。さすがにこれはダメだな。もう一戦いこう。さすがにもう一戦。うわ、山岡さんか、やだな。じゃあもう本当にこれで打てなかったら終わろう。本当に打てなかったら終わろう。よろしくお願いします。まずはバファローズの先発山本がマウンドに上がります。どんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。一番バッターというのはどんな気持ちで打席に入るんですか。とりあえず球シーム打てるかチェック。そんな打席にしたいという思いで自分はやってました。なるほどね。うん、張ってますね。ね、張ってますね。インコースキレのある変化球で空振り。やっちまいましたね。危ない球です。危ない球ですね。これはね、今お気に入りのお気に入りどうだ。オッケー、危ねえ。相手も山田選手、山本まずは先頭バッターを打ち取っています。これが1球目。初球ボール、スピードボールを持っています。打ってるからいつかはすると思う。インコースボール、ボール先行です。オッケーオッケーオッケー。辛抱強く待てなかったね。ツーアウトランナーありません。先発ピッチャー山本、そしてキャッチャーは梅野。このバッテリーをスワローズ打線が急に来る。このストレートは絶対に打てる。インコースわずかに外れた。ボール先行です。あ、いや、それツーシームでも早いじゃん。うん、それは打てねえわ。ツーボールツーストライクです。平行カウント、外れてますか。ピッチャー決まったと思ったでしょうね。で、さっき言ってたお気に入りの、お気に入りの全然できねえ。センターに大きな打球。なんでこんな嫉妬なんだ。さあ、そして打席にはジョーンズが入っています。さあ、先制のランナーを得点圏に背負います。とにかくインコース通信を投げまくろう。ちました、うん、こういう人は。さあ、行こう。本題よ、本題。さあ、これからスワローズが守備につきます。何試合目か忘れた。バッターは山田。いいね、いい上がり方。これから1回裏に移ります。最初は変化球、思いっきりこボールになります。インサイド打ちました。強い打球。にゃ、内へ低めの変化球。ワンボールツーストライク。どうだ。もちろん。ああ、くそ。これが初球。初球ボール。インサイド落ちました。打った。オッケーオッケー。この日さん、マジで打つ。バッターボックス丸。
ヒットでランナーを一塁に置いています。最初は変化球できました。打ちました。いい当たり。ボール厳しくなったか。そうですね、バッターを、ね、意識しすぎたかもしれません。外のボール打っていった。さあこれ山田選手回せるかな。ちょっと頑張って回します。ここでスワローズ守備を変えてきました。2回の裏になります。さあバファローズこの回は4番から。本当にすぎラスト。柳田が打席に入ります。オッケー、サヨナラか。4番の仕事を見事に果たしてくれました。そうだ忘れてた。